いや忙しい忙しい。あ、どうもお疲れ様です。こんばんは。こんばんは。始まってますよ。始まってましたね。すいません、あまりの忙しさにですね、ちょっと撮影仕事忘れてました。チップチャンネルです。どうも。どうも。今日はですね、2023年新規メンバーのね、紹介をしていこうと思います。何人ぐらい入る？一応ピッチャー限定で募集をかけてまして、なんと5人毎スイッチ決めますね。5人中5人キャッチャーが入ります。手違いが起きました。そうなんですよ、今のところちょっと1人は保留ということで、ちょっと4人今まず確定してるんで、そのね、選手のね、一人一人をですね、この iPad を使いながら、どんな選手だったのかと調べながらですね、はい、そのために今、ちょっとこう、ユニフォームを、すごいなんか、はい、こうね、そう、いろいろこうやってたわけなんですけど、はい、ということで、はい、1人目、もう一番最初からです、自ら、まさか、チームに入って。で野球がやりたいって言ってくれた子がいます。なんと横浜隼人から甲子園に行かれた船木義弘選手です。今大丈夫あったです今ウィキペディア的な旧暦 .com 見てちゃんと、はい、あってます。そうです、伝説の方ですね。神奈川ですね、あの夏覚えてる方は多いんじゃないでしょうか。横浜高校を倒して桐蔭学園を決勝で破って悲願の甲子園を掴んだあの時のキャッチャー船木義弘選手です。東北福祉大学に、なんとあのチープの萩野の後輩になってしまいました。でその流れがありの東芝、社会人野球東芝で、そこも萩野も一緒なんですね。だから運が悪いというかいいというか、なんとも言えないところではあるんですけども、昨年上がりチープに果たしたということですね。じゃあちょっとね、詳しく、船木義弘、1991年度生まれですね、まあ、僕の1個下、中学時代はですね、相模原南市リトルシニア、から横浜隼人、福祉大東芝というですね、こんなに全国大会行ったのかっていうぐらい、あの1ページじゃ収まってないです。はい、彼のね、特徴というか、あのいいところはですね、キャッチャー以外にもいろんなところが守れる、まあ、こうやって最近の出場成績を見ると三塁手とかサードとかファーストとか、まあ、いろんなところを守れてるんで、まあ、チープでは、はい、ピッチャーという形で採用させていただくことが決まりました。どこにも書いてないポジション大丈夫です、彼ならやれる、まあまあまあ、さポテンシャルが高いということが今判断ができたので、ピッチャーということですね。はい、船木、はい、ピッチャーの練習をしておいてください。よろしくお願いします。何か質問ありますか、船木に。何かチープに入ったんですか、質問気になりますね。それは僕は分かんないそれは船木に聞いてください。甲子園に出場した1回戦勝って、2回戦あの花巻東、あ菊池雄星ですね、菊池雄星君と対決してて、見てました。そうですね、まあ、1対4という形で負けてしまったんですけれども、はい、神奈川代表としてですね、あれだ、早くのホームラン、そうですね、モーリーですね。ということで船木の紹介は以上になります。チープチャンネル、じゃあ2人目いきましょう、お名前お願いいたします。はい、やっなんで自分で言うんですか。いつもここら辺に誰かがいてこう質問していく、その癖が違う、安田龍太郎君でございます。僕の、東高校の先輩のですね、小関ってやつがいるんですけど、あ、マジで小関さんすみません、小関さんお出ました。小関さんっていう方の紹介で、1993年度生まれですね、ポジションは保守、中学時代はですね、横浜セアボーイズ、岩手のですね、盛岡大附属、東日本国際大学からきらやか銀行というですね、あ甲子園に出場されてますね。まあ実はまだ入るかわかんないんですけど。シャアだけで多分チームができる。野球教室やりましょう、キャッチャー。そうだね。キャッチャー専門のね。3人目。あ、すいません、一人。
ここで内野手が入ります。吉田くんが入ります。1996年度生まれ、右投げ左打ち、174センチ70キロ、ポジションは内野手。中学時代は栃木下野市シニアですね。で高校時代は佐野日大、大学は中央大学、社会人はホンダ。全国大会でベスト8とジャイアンツカップも出てます。で選抜も出てますね。で、都市対抗は2回出て、24歳の都市対抗野球優勝しております。社会人野球もしくはトートの方たちはね、彼かってなると伝説の人なんですよ。もうプロ行けるぐらいな、トートリーグでベスト9とってます。はい、吉田俊樹君はですね、小学校2年生にで野球始めます。で下野シニアで、全国大会ベスト8と。で佐野日大でますね、では1年秋からレギュラー。はい、で3年の時は主将、選抜に3番、セカンドでベスト4ってことはあれですね、田島、オリックスの田島と同期ですね。はい、で中央大学では1年春からリーグ戦に出場し、2年春から指名打者外野手で常に先発出場。主将になった4年春は初の首位打者とベスト9スリーダッシュ。本田には即戦力で入社、1年目から外野のレギュラーをつかむと都市対抗では3番、日本選手権では1番になって、シーズンを通して打線を牽引した。やってまいりました4人目。まあこれはね、まだ4月5月の話なんですけど、中園雄一郎君が入ります。多分僕の周りはあいつみたいな、まあそうです、僕の大学の同級生ですね。プロフィールを言います。1990年度生まれ、保守。はい、中学時代はつくしのドリームス、高校は筑陽学園、大学は専修大学から、社会人野球は日立製作所ということで、まあ彼は、僕がどあの大学の同期なんでとてもよくわかっています。とにかく肩が強いです。バッティングも悪いって言われてたんですけど、僕らの4年生の時は4番も打ってます、ちゃっかり。まあホームランとか打てるバッターではないんですけど、とにかく彼の人間性ですかね。人間性はね、とても真面目で、結構練習中だったり試合中はもうガツガツ。ただ普段のプライベートは九州男児なんでお酒がね強い。たまに飲みに行きますけど、お酒大好きなんでね、飲み誘ってあげてください。はい、ということで中園よろしくお願いいたします。薄くない、大丈夫中園ですか？薄くないっすよ、大丈夫。中園だって同級生フィルターかかってない、大丈夫、フィルターかかってました。あ、すいません、ちょっとひいきがあったようで。なんか質問ありますか、中園に対して。すごいね、はい、4人ともみんなノンプロで、はい、5人目もまあちょっとわかんないです、まだ今まだすいません、順番があるんで。なるほど、ちょっと安心します。中園についてちょっと中園、いや、認識ないかな。はい、ということで5人目の紹介に移りたいと思います。1人目が船木、2人目が安成で、3人目が吉田で、4人目が中園。すごいですね。さあ5人目いきます。はい、はい、5人目はですね、小山亮太。なんで笑ってんすか。なんで5人目落ち着けないのよ、ちょっと。なんですか、めちゃめちゃ恥ずかしいんだけど。あ、小山ですね。そうです。あ、はい、小山君、今日カメラマンとしてすいません、手伝っていただいて。そうです、5人目はですね、小山亮太君に入っていただきます。実はですね、小山亮太君、去年からちょいちょいチープにですね、来ていただいてで、打率がなんと8割超え。そう、誰よりも結果を残してチープに飛び級で入り、特待生としてチャンスを掴んで入団です。いや、結果で残しましたね、小山さん。そうです。で、背番号はですね、28番を当てて待っております。はい、いいですか、28番で。あ、大丈夫です。はい、まあ、その小山くんが住んでるところが立派なので分かりやすいんで、28、立派で。そうね、はい、小山くん
Y プラン、はい、Y プランとの戦いの動画、まあ、見てみてください。どうぞ。見せかけて沿ってるとここで沖本さんが負傷ということで代打亮太に、亮太さんに、あれ、負傷、負傷です。で亮太が代打、亮太が右中間にヒットでつなぎました。しかし打つね、このとこ打ちましたね、亮太。素人に思えないそうですね、ね、右中間にヒットで、でまあここでちょっと見ていただきたいんですけど、ツーアウトフルカウントの場面なんですよ。え、バッターは、バッターはさっきの亮太さんの、あ、そういうことですね。はい、ハイライト的な、ハイライト的な感じですね。なるほど。まあ、ベンチから深夜走れよと、ランナー走れよと言ってるんですよ。深夜2-3だと佐藤も。あ、2-3か。2-3です。ツーアウト2-3。走りますよね。普通はね。ね、深夜さんはね、ちょっと野球やったことないので。わからなかった。それがチープで、そうね、素人ありの経験者ありの。そうですね。そしてこの顔面や。この顔面はちょっと。はあ、電波って見せたよ何この、これは良くないですね、この表情。コメントはないでしょう。この良くないですね。ないどう思いますか、やっぱりね、ニヤニヤしちゃって。即戦力欲しいね、やっぱ。というこの打撃センスというか勝負強さというか、はい、ピッチにあの走塁ミスにちょっと邪魔されちゃったんですけどそうね、はい、あのあれも実はですね1回か2回なんですよ、代打。そうです、そうです。あのマジでランナー、それの3秒前までランナーコーチに出て、時本さんが怪我して、そうですね、時本のせいでね、うん、そうね、はい、ちょっとぶつかり稽古、ぶつかり稽古しちゃってで急遽ですね、もう奥さんが痛いとということで、小山代打だっていうことでね、あのチャンスの場面で、小山さんが打席に立ったわけです。で宇宙館にこの春でね卒業してた選手も何人かいらっしゃるんで、で、まあ、その分抜けた分新しい人が入っていただいたということで、まあなんとかね試合これから連戦もあると思うんで、みんなで協力してやっていくっていう感じになる。こう新しく入ってくれた人たちにはですね、個別でまた、特集を組まさせていただきたいと思ってるんで、楽しみに待っててください。みんなのねユニフォームを今ちょっとやんなきゃいけないんで、今日はこの辺で動画を終わらさせていただきます。はい、ということで今週も見ていただいてありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。このチャンネルでは未来の高校球児たちを応援し、さらに草野球チームのリアルを発信していきます。この動画が良かったと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。